後ろに映ってるんですけど、いろんなものをね、このソファーに置いてるんですね。まあ、休みの日結構やることがすごい溜まっていて、まあね、たくさんね、あのメモに書いたりしてるんですね。で、今日は、あそこに見えてる中で一番大きいものをちょっと片付けちゃいたいと思うんですが、友達に、送りたいものがあって、そのちょっと梱包を今からしたいと思います。よいしょ。最近の動画で京都のホテルに一緒に泊まった東京の友達、まあ、昔からそうなんですが、彼女は私と食事に行くとですね、いつもね、ご馳走してくれるんですね。できる時にお返しとかするようにはしてるんですが、お金もなかなか受け取ってもらえないので。今回ちょっと良さそうなものを探して、買ってきました。何を買ってきたかと言いますと、こちらおなじみのスタジオクリップさんなんですが、通りかかって見てすごい可愛いなと思ってたんですけど、自宅用に買うにはですね、まだ息子がいるんで、2人分買うとね、結構高くなっちゃうんですね。1人になったらまたね、買うのを考えようかなとは思ってるんですが、大きめのね、深皿と、あと、スープカップかな。食洗機 OK のオーブン OK。で、軽量の、食器なんですね。はい。後ろにはね、ちゃんとスタジオクリップとロゴが入ってますね。すごい軽いんですよ。まあ、彼女はね、結構家でね、なんか作って食べたりするの好きみたいで、食器も結構好きな友達なんですね。この深さっていうのがね、洋食系には結構いろいろ使えるかなと思うんですが、これ可愛いなと思うのがね、こう、色がね、違うんですね。こっち、内側は白っぽいんですけど、後ろ側がこう、かなり綺麗な青と言いますか、こう北欧風な青なんですよ。これね、すごい素敵だなと思って一目で気に入ってたんですけど、自分家にはまだ買えないけれども、まあ、プレゼントにはもう絶対これいいんじゃないかと思って、即座に行って買ってきました。こちらを今から梱包して関東に送る準備をしたいと思います。いやー、もうね、オークションも最近全然やれてないので、こういうのを梱包するのがそもそも久しぶりですね。何に入れておこうかなと思った時に、箱がやっぱりいいので、普通オークションとかで食器を売る時は厚紙を巻いたりして箱じゃなくて袋で送ったりする時もあるんですけど、やっぱり贈り物なのでちょっと見栄えがいい方がいいということで、ちょっとギリギリなんですけど100均で箱を買ってきてみました。形をちょっと崩さないと無理かもしれませんね。ちょっとね、形を曲げないと入りきらない感じではありますが、なんとか入ることは入ると思います。可愛いなと思って、こちらもダイソーで買ってきました。ですね、これだけじゃダメかな。ちょっと心も、うわー面白いですね、これ。うわ、これちょっと面白いですね。これだけだとちょっと心もとないので、この厚紙をねちょっと足して入れたいと思います。どうしようかな。10枚入ってるみたいですね。ちょっといいことを思いつきました。こ
れをちょっと入れる前に、今作ったそこにですね、ちょっとアマゾン方式でいきますかね。ここにね、もうがっつりこう固定したいと思います。こうすれば中で、まあ、あんまり動くことはないかなと思います。はい、こんな感じで四隅に厚紙を入れたいと思います。それで、実はですね、もう一つあるんですね。こちらですね、これちょっとね、和風な袋に入れたんですけど、こちら京都の天神さんに元夫の同行で行った時に買った根付けですね。ハンドメイドの、なんか多分古い着物の生地で作ってる根付けなんですけど、こちらも彼女に送るように買ってきました。彼女はこういう和風の小物とかもすごい好きなんですよね。こんなのもあったのでダイソーで買ってきてみました。これ前見た時からね、すごい可愛いって思ってたんですよ。気をつけて扱ってくださいっていうマークなんですけど、髪が汚くなってる部分もちょっとカバーしたいと思います。Thank you.